吉川さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。今日は自分がやりたかったことをやろうと思ってやらせてもらったんですけど、木くず、木工で出る木くずを茶園にも活かせないかなと思って、今日は6票ぐらいかな巻いてみました。で、自分は金ちゃん農法って佐賀で吉田先生っていう方がやってるんですけど、それをちょっとやってて、菌がいろいろ水を運んだり栄養を運んだりして、そして野菜はもうそれだけで育つっていう農法があるんですけど、それをちょっとが頭にあったんで、金ちゃん農法は木材とか木の葉とかそういう、なかなか腐らないものを使って、それに菌を付着させて、そしてその畑の栄養分にするっていうのがあったんで、木っていうのは腐りにくいんですね。それを利用して、なんかそういう金ちゃんの方みたいな栽培はできないかなと思って茶園に巻いてみました。で、まだ木の皮とかもちょっと山の方にまとめて捨てて、でそれに余計腐りにくいんですけど、それをちょっと菌をつけて、山の菌をつけて、それからまた茶園にも入れてみようかなと思ってるとこなんですね。刈り込みって言って刈り込みすれば枝葉が落ちてるんですけど、でせっかく木工やってそうやって出るんで、もう捨てるんじゃなくて、もうそうやって循環して、いろんなものに利用して、そしてお茶がまた美味しくなればいいかなと思って、いろいろ挑戦はしてますね。もう山様々ですね。そうなんですよ。山の菌をここに持ってくるわけでしょ。自然界っていうのはなんかそうですよね。やっぱ葉っぱが枯れて杉の栄養分になって、杉がもうそのままであんな大きな木ができるんですからね。何もで、やっぱその金ちゃんの方がうまくにやると、もう菌が張って、逆に雨が降ってもあんまり吸い込まないっていう状況になるんですよ。で、俺一回杉山を大雨の雨が降った後に探ってみた手で、そしたら菌がやっぱ白い菌がバーッと広がってるんですよ。だから自然界でもなんかそういう状況なのかなと思って、その生育のいいところはですね。それで俺金ちゃんの方やってみようかなと思ったら、間伐材を使うとかっていうのがあったりして、林業やってるから自分でもやってみようかなと思って3年前にやって、でやっぱその原理ですかね、自然の原理がそこにあるのかなと。葉が落ちて枝が落ちて、そこに菌がついて、でそこにまた栄養分とか水分を持ってきて、でそういうのが繰り返されて、あんな大きな杉ができるんですよね、自然界ですよね。今SNS でも結構自然をとか草を使って栄養とかっていうのを結構やってますよね。だからそういう自然の原理をうまい具合に利用していいものを作っていく、そういうのをやろうかなと思って、できるかどうか分からないけど、できるだけそうやって化学肥料を使わないやり方に茶園も切り替えていこうかなと思ってます。山の杉は誰も肥料あげないですよね。そうですよ。もう60年70年でこのなるわけでしょ。ってことは状況をここで再現したら、お茶も自然な状態で伸びて、そうですね、美味しいお茶が取れるとっていう、それを挑戦してるわけですね。そうです。だから金ちゃんの方やったのも、やっぱ自分でも見て、山を見て、本当白いのは金やったっちゃと思って、やっぱ自然界っていうのはもうその何千年って続いてきたわけです。そうですよね。で、杉なんかも植えるだけじゃないですか。だけどそれでちゃんと育つっていう環境ができてるんで、そういうのをちゃんともう一回学び直して、化学肥料じゃなくてその有機農業で茶も栽培できないかなと思ったり、野菜もそうですけどね、うちのはもうほとんどあんまり化学肥料を使わなくて自然栽培でやるっていう方向でやってるんですけど、理屈じゃないんですけどそれの方が安心とか、自分たちも飲むもんやから安心だし、そういう形でできれば一番いいかなと思ってます。だから
子供たちの代、さらにその先の孫たちの代でも安心して食べれるような作り方をしたいと、そうなんですよ。金ちゃんの方にいろんな方がこうやってるんで、家庭菜園でもとかプランターでやったりするんですけど、やっぱこう今そういうこう知的障害者が結構多いんですよね。そういうお母さんたちとか親たちがやっぱ来てそれを習って、でそういうとこから入れてって、そうすることによってそういう子どもたちが少しずつ変わっていってるっていう話を聞いたり本で読んだり、するんで、そうやって吉永さんが作ったお茶は美味しそうなんですけど、これをちょっとこう販売してみようかなって思ってるんですけど標高600ぐらいあるんですね、標高600のお茶っていう感じで出してみようかなと思って、その味わってもらえると分かると思うんだけど、結構その甘みがあって美味しいお茶で、なんでそういうのができるかっていうのを、自分も静岡の方に2年ぐらい林業大学校に行った時に、その茶業っていうそういう専門にもちょっと1年ぐらい週1回ぐらい、週に1時間ぐらいのあれで、習ったんですけど、やっぱ静岡があれだけそのお茶が美味しいっていうのは標高が高くて気温温度差があるところなんですよ。で霧がこうずっとこう朝晩出るようなところだとそのお茶は美味しいって、でやっぱそういうところに寒暖差があるところにうまみ、そういうのが出るっていう話をちらっとかな聞いたことがあって同級生にも掛川とか天竜とかっていうところがいて泊まりに行くんですね。泊まりに遊びに行ったんですよ。でやっぱ茶園をやっちゃって、でやっぱそういう環境のとこやなと思って、決してその平地ではないんですけど、そういう気温差があるようなそういうとこにでやってるんだなっていうのを遊び行きながらってなんか今うっすらなんか思い出してるような気がしますね。観察してたんですね。観察してたから今やるにしてもそうやっちゃって、でうちのお茶は荒茶品評会っていうのを諸塚でやるんですけど、それで有頭を毎回出した時には取るんですよ。だから味にも自信はあるし、こう環境的にもその悪い環境ではないかなと思ってます。ぜひ、今度少し出るんでいくらかなんですけど、くるから村で販売しようかなと思ってるところです。欲しい方はくるから村の販売書を見てください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。この頃林業の発信がないと思うんですけど、なんかトータルで里山がこういろんな茶もそうだし、農業もそうだし、米作りもそうだし、林業もそうだし、そういうのがこうずっとつながって里山っていうのは昔からこうできてるんですけど、それをなんとかこうみんなに届けるような場所にくるから村もそうだし、その気心もそうやし、なんかそういう感じでなんかいろんなものをみんなに届けられたらなと思ってるところです。佐賀県の吉田先生のちょっと雑誌じゃない本を読んで金ちゃんの方をやろうかなと思って、ここはやってる畑です。3年目になります。でこれは15センチから20センチぐらいの丸太をずっとこう両脇に置いて、で土をまずかぶせます。でその後に杉の葉とか枝葉、こういう枯れ木がこう見えると思うんですけど、そういうのを入れてまたその上に土をかけて40センチぐらいこう上げてます。でなんでこう上げるのかっていうのは、その菌が割とその水を嫌がるんですね。だから深くしてその水路をちゃんとこう作って流れるようにしてるんですけど、水はもうたまらないようにして、
で上の方だけその菌がこう繁殖しやすいような状況にして、それがもうだんだん土の中に行ったりとかしながらやってます。でマルチを張ってあんまりこう崩れないようにと草がまあ生えにくいですね。でそうやってこうやって、ここまああれ春先になってこう草ができたんですけど、それをこう取ってこういう間に入れて、もう自然とこれがまた栄養分になってっていう感じでやっていくような感じで、まあやりやすいやり方ですかね。でこれをやればもう自然とそういう環境になるみたいですね。人が何かここに来て見てたら、もうこのまましとけばもう植えればこう出るような感じになるわとかって言ってたんですけど、まあ、草が生えてもそんないっぱい生えんから、まあ手でこうむしるぐらいで十分かなと思っております。で今何種類植えてるんですか？今こっちに5種類だから10種類ぐらい。10種類ぐらい。10種類ぐらいずっと。でまあ育つのがあるのか育たないのがあるのかっていう、前はこうポット苗を作って自分でやってたんですけど、もうそのまま、巻くっていうのも本で見てたんで、もうあんまこう時間が取れないんで、こうやっても1週間か10日前ぐらいに巻いたのがもう芽が出てますもんね。だからまあ感じとしてはこう雨が降るなって思ったから、だからその時に巻けば発芽するかなと思ったら、2、3日でバーッと1週間ぐらいでバーッとこう出てますもんね。もう自然でやっぱそういうので育たないとまあ力もないのかなっていう。だけどほとんど発芽してますこれ。すごいですよね。だから環境的にはそういう自然環境に近いような状況で、まあ10個入れたりとか4個入れたりとかもいろいろ手にこうついた分だけこう巻いてるんですけど、でもちゃんとこう出てきてるんで、それをまたこう出てきたやつをこう草を引きながら育っていけば食べられる野菜ができるかなと。割とまあ向こうはこう草とかが結構生えて、あれはうちの嫁さんがやってる畑なんですけど、大変だけど、これはまあもう見る感じマルチがあるから、ちょっと大きい草が出てきたら引けばいいみたいな、それでできるのかなと思ってるところです。結構太り始めたらぐわーって大きいのができたりしてびっくりするような、あれそれこそ諸塚の文化祭でそういうこう農産物の品評会があるんですけど、それで2等ぐらいに なりました。何もかん優秀ですね。いやだからそういうものもできる、自然環境の中ではできるっていうのをこうやりながら、徐々にまあそういう感じで、だからこう自然の力はすごいんですよみたいな、そういうことが無理して化学肥料で巻いてやるんじゃなくて、極力労力を使わなくて、自然の状態で美味しいもので健康にでミネラルがあってっていう、そういう環境を作ってやれば、でまあいいものができてくるんじゃないかなと思います。自然のキノコができたりしてるんで、おそらくこの下には菌がこう蔓延し始めてるんじゃないかな、いい感じでこう、それがもう自然の状態で常にこう出てくる、大きい丸太を入れてるから、それが餌になるみたいですね、菌が。ここに菌が出てますね。こう金ちゃんの方のみんながおおっていうとこですね。それがこうその餌を食べながら菌がこう伸びながら、そしてまたこう蔓延していくっていう状態になるのかなというイメージでやってるけど、まあ何回もこの畑には植えて、また取って、そして次の種をまいてっていう形でやっていけば、もう自然別に難しくは考えんで、まだそれがどうかわからないですけど、まだ3年目ですけど、徐々になんかそういうのもまあ楽しみながらできればいいかなと思ってるところですね。金ちゃんの方やってる人は分かってるとは思うんですけど。
でもこう作るのが大変ですけど、一回作ったらこれもう取っちゃう上していけばいいからですよね。そういう環境ができるみたいですね。あともう一つ質問ですけど、鹿とかやっぱり出るっすか？鹿はでもね、電柵をこう張ってるんですけど、前はここまで来なかったんですけど、もう家の前をこうキューッとこう散歩するみたいな形でだから電柵を張って鹿が入らないようにしてますね。もう電柵張ると大丈夫ですか？大丈夫ですね。一回こう怖い目に合わせておくと近づかない。じゃあ鹿から守りながら美味しい野菜を作ってると楽しみにしておきます。はい、お願いします。ありがとうございました。はい。